ナオチンです。海賊無双4やっていきます。よろしくお願いします。鬼ヶ島決戦ルフィがステータスマックスになりました。使っていきたいと思います。行く場所は最難関の真の海賊無双ですね。上がれ心臓の音。行きます。ロケット行くよ。この力慎みは先祖強き者よ。世界最強の黒刀を超えてみよ。我々に挑むのは仁義という名の正義で答えてやる。来たっていうか面白い。俺たちが相手をしてやる。俺を誰だと。 HP 減らしたりはしません。我が名テラキュールミホーク。最強の座を欲する者のみ俺に挑め。グランドセット今死も土も人この手のひらに伝うものすべて砂に返してやろう。面白い。まとめて相手してやる。命令するな。お前と俺どっちが上かはっきりさせとこう。よし。次に会ったら消してやる。ラオ、俺が見つける。いいぞ、もっと攻め立てろ。もう怒りで物も言えねえや。これ変えてけ。あれ、心臓の音。わしとしたことが抜かった。来た。この音は俺が強いのは知ってんだろ。さすがルフィだね。その調子でやっちゃえ。何人倒れようと俺には関わりのないことだ。あ、ミスった。バラバラになれ。心臓の音。これでどうしよう。ふきた強いものこそ美しい。機械を届けてめえ。ふざけんな。押しとけおめえ。これでどうしよう。ふきお前たちの一つ教えてやろう。恋はいつでも蹴りつけよう。ハリケーンなのじゃ。ダメだ。控えよ。よし。どうする。このたける心剣で示そう。一度仕切り直す必要があるか。どうだ、俺は強いだろうが。デッドホーク。ゲージ貯めたい。ここもゲージ貯めていきたいな。ロケット。お前の正義を見せてもらう。デッドホーク。ロケット。あれ、心臓の音。行かせてもらえるよ。あの子は殺人を地獄へ落ちてくんな。おお、よし。いや、結構きついかも。蹴りつけよ。死ぬよ。ここは足の膜。今お前らに捕まるわけにはいかねえんだ。これが俺の最高地点。もっと攻めたい。わしが始末をつけねばならんか。サボ登場。革命軍の手で自由を勝ち取ろう。わしが引いたとき正義は負けやせん。今お前らに捕まるわけにはいかねえんだ。やるよ。やりおる。いけすかんの。始めようか。防ぐ術なし。なっ。
滅びんぞ。まだまだいけるぞ。かかってこい。さすがルフィだね。その調子でやっちゃえ。トールアクセス。ロケット、ロケット、いくよ。一気に行こう。レッドロケット、ラララララ。そうだ若造、この時代のその先を俺に見せてみろ。後ほど。来た。いい場所だな。もらうぞここ。さすがルフィだね。この調子でやっちゃえ。無断じゃねえぞ。死にな。持ちほどん。見聞色を鍛え抜いた俺に資格はない。一部の隙もない。その完璧さこそ無双。痛ぇ。だったら生かしちゃおかねえ。どうだ見たか、ビッグマム。やるよ。カイド、調子に乗るなよ。自ら壊されに来たのか。これが俺の、カイド、最高地点。お前は俺がぶっ飛ばす。容赦しねえぞ。蹴りつけよ。蹴りつぶしにさせ。俺を傷つけられるならやってみる。できなきゃ骨一本残さず潰してやる。延長も。俺の爪は決して折れない。延長も。お前だ。奇跡だ。イワちゃんをしない。よくもやってくれたべるね。バタースの顔面忘れんじゃないわよ。どうだった。俺の方が強いだろ。本気があったサボが。レッドホー宴会柱。レッドホーよっと。いかん。おっと。レッドホークス。よっ。レッドバディ。よっ。はっ。あー、まだか。よっ。はっ。レッドホーク。よっ。はっ。レッドホーク。よし。サボめんどくさい。くそ。一旦引くか。ロケット。サボ。強くなっただろ。やるようだ。レッドホーク。ゴムゴムのやるね。ついに戦えるな。レッドホーク。ロケット、ロケット、俺は格闘チャンピオン。叶うやつなんざ誰もいねえ。ウィエサケン。変わらねえな、ルフィ。どっちが強いか確かめてみるか。俺の意地見ろよ。いた。引くしかねえ。ここで死ぬわけにはいかねえんだ。やった。俺エースに勝ったぞ。いいぞ、もっと攻め立てろ。さすがに硬い。青色。行くぞ。
ヴィラン、そのままいきます。ラスト、この一戦で決着をつけようじゃねえか。あれ、心臓の音来た。この音は俺たちがもらった。何人倒れようと俺には関わりのないことだ。聞いてもらう、思いっきり行くぞ。蹴りつけよう。次世代の申し子、ガムガムな。その器を見極めよう。さあどうする。現役を引いたことはまだだ。お前を倒すなど造作もないわ。さあやばいか。これが俺の最高地点だ。全員まとめてぶっ飛ばす。見事な活躍だ。真打ちたちと比べても遜色ない。あいつ妙に張り切ってんだ。これが俺の最高地点だ。やるじゃねえか。おしまい。この縄張りは俺が守る。あれで片付いた。さっさと先に進むぞ。さすがルフィだね。その調子でやっちゃえ。おしまい。強き者よ、これからも精進するがいい。強さの果てに貴様が望むもの見せてみよう。お前の正義しかと見せてもらった。時代が変わろうと正義は滅びん。俺たちを超えていくか。お前が作る新しい時代楽しみだな。クリアタイム11分36。まあこんなもんではないでしょうか。ありがとうございました。